西日本や東海では晴れて穏やかな天気となり、春の陽気となりそうです。予報センターは川端さんです。川端さん、よろしくお願いします。はい、お願いします。西日本や東海、朝から晴れているところ多いですね。はい、そうですね、はい、皆様からのご報告見ていきましても、晴れのご報告が多くなっています。はい、9時40分現在の皆様からの天気報告見ていきますと、西日本そして東海地方周辺ですね、晴れのご報告多くなっているような状況です。そして、この時間の皆様からの体感のご報告見ていきますと、はい、朝は少し冷え込みまして寒いというご報告多かったんですけれども、この時間になりまして徐々にちょうどいい、もしくはピンクの暖かいというご報告も多くなってきたんですね。はい、そして、この後日中の時間帯、晴れるところが多くなってきます。この後の雨雲の予想を見ていきますと、西日本そして東海地方ですね、ほとんどこう雨の降るところありません。中国地方の一部で弱いにわか雨となるところありますけれども、多くのところでこの後晴天続いていきそうです。はい、そして晴れて気温が上がっていきます。現在の気温の状況を見ていきますと、九州を中心に10度を超えていまして、鹿児島現在 11.9 度、日中の最高気温は19度まで上がる予想となっています。こちら3月下旬並みとなります。そして東海地方も気温が上がっていきます。名古屋現在 7.4 度、そして日中の最高気温が14度ということで、この時期らしい気温ということになってきます。今日の日中の時間帯はよく晴れて、そして風も弱い状況となりますので、かなりこう過ごしやすい、暖かい、そういった体感となってきそうです。はい、一日の気温変化は要注意ですね。はい、そうですね、やはり朝晩冷え込みますので、はい、ちょっとこのあたりはですね、注意をしていただきたいと思います。はい、分かりました。ということで、最新の気象情報を天気アプリウェザーニュースでもご確認いただけます。ぜひご活用ください。